君の脳に直接届く妄想のプライムです。さあ、学校だったら怖い話5週目やっていきましょう。今回、1話目に選ぶのは、岩下さんです。怖い怖い岩下さんです。それじゃあ私が1話目を話しましょうか。私の名前は岩下明美、よろしく。早速だけど、この学校にはね、七不思議なんてものは存在しないのよ。だって七不思議どころじゃ済まないんですもの。あ、そういう意味か。なんたって学校中が呪われてるんですからね。ふふふ、知りたい？この学校にはね、悪霊が住んでるのよ。悪霊がいつも災いを運んでくるの。だから学校は不思議なことだらけ。私が話すのはそんな悪霊がやったいたずらの話。悪霊の他愛もないいたずらの話よ。1年 E 組にいた内山浩太って男子のこと知ってるかしら？あなた1年だったわよね。確か E 組でしょ？内山浩太のこと知ってるわよね。1、知ってる。2、知らない。こちらなんですが、学校は S だと知らないで突き通したので、今回は知ってる推しでいきたいと思います。知ってます、内山浩太さん。そう、だったら話が早いわ。内山くんはいじめられっ子だったの。性格のいいおとなしい子だったんだけれど、優しすぎたのね。命令をされると断れずに、いじめっ子たちの言うことを聞いていたわ。嫌な顔一つせず、いつもニコニコ笑いながら、命令されたことに忠実に従っていたわけ。それがいじめっ子たちの気に触ったのね。でももし逆らったとしてもいじめられたんだろうな。いじめっ子なんて勝手なもんよ。逆らったら逆らったで気に食わないって殴られる。従えば従ったで面白くないって蹴飛ばされる。どっちにしろいじめるのよね。あいつら勝手だから。それでも最初は冗談半分だったわ。いじめって言っても、冷やかす程度で、本当に周りから見ていて、もう、じゃれているようだった。でもエスカレートするのに時間はかからなかった。1ヶ月もしないうちに万引きをさせられたり、お金を持ってこいって言われたりするようになったの。それを断ろうものなら、思い切り殴ったり蹴ったりするのよ。あなた、内山くんがそういうひどい目に遭っていたこと、知ってるわよね。1、知ってる。2、知らない。知ってます。知ってたんだ。そうよね。同じクラスだものね。知らないわけがないわ。ごめんなさい。話を続けましょうね。内山くんはね、みんなに助けてほしかったのよ。学校に来るのは辛い。けれどお母さんに心配をかけるわけにはいかない。だから黙って学校に通ってたの。通ってきてたの。いつかクラスメートが助けてくれることを信じて。あなたは内山くんのことを助けてあげたの？1、助けてあげた。2、助けなかった。これは助けてあげたにしてみましょうか。そう思っているのはあなただけじゃないかしら。助けてあげたって具体的にはどう助けてあげたの？本当に助けてあげたのなら、あんなことにはならなかったのよ。あなたは助けてなんかいない。内山くんのこと見捨てたのよね。内山くんはね、誰も助けてくれないからいろいろと考えたの。どうして自分がいじめられるのかをね。そしたら分かったのよ。どうして自分がいじめられるのか。どうしてだと思う？そう、みんなに悪霊が取り付いていたからよ。この学校に住む悪霊がみんなに取り付いていたの。いじめっ子たちはもちろん、いじめられる自分を見て見ぬふりをする冷たいクラスメートたちや先生にもね。悪霊の取り付いていない内山くんだけがひどい目に遭っていたのよ。内山くんはみんなに話したわ。みんなは悪霊に取り憑かれているって。それでもみんなは笑うばかり。変なものを見るような目で、誰も内山くんと話をしなくなっちゃったの。ひどい話よね。あら、どうしたの？あなた顔色が変よ。気分でも悪いの？それとも、あなたのしたことに罪の意識でも感じているのかしら？1、僕は悪くない。2、僕も悪かった。こちらちょっと今回は素直に行きたいので、僕も悪かったにします。そう、悪いと思ってるの。口でそういうのは簡単よね。でもそれで全て許されるってものじゃないのよ。これは知ってる？内山くんには好きな人がいたの。聞きたい？それが誰だか教えてほしい。1、教えてほしい。2、教えてほしくない。いや、教えてほしいですよね。知りたい？じゃあ教えてあげる。大滝さんよ。内山くんのクラスの大滝さん。内山くんは苦しんでいたわ。だってクラスのみんなに悪霊がついているんだもの。そしたら当然、大滝さんにも悪霊がついてるってことだものね。内山くんは考えたの。悪霊がついてても彼女のことを愛するべきか、それとも愛してはいけないのか。
それで内山くんはどうしたと思う？1、愛した。2、愛さなかった。まあ、クリオって言われてもピンとこないから愛するんじゃないですかね。愛した。そう、内山くんはそれでも彼女を愛していた。だから辛かったわ。それで考えたの。本当にクラスのみんなにはクリオがついているのかどうか。内山くんは長い間考えて、そうして結論を出した。あなただったらどう思う？どういう結論を出すかしら。1、悪霊なんていない。2、彼女以外のみんなに悪霊がついている。3、彼女を含めたクラスのみんなに悪霊がついている。それなかなか恐ろしいですね。まあ、ここからはちょっとね、素直も何もないと思うんですけど。悪霊なんていない。彼女以外のみんなに。いや、みんなについてるにしてみようか。だいぶカオスな状況になりますけど。彼女を含めたクラスのみんなに悪霊がついてます。間違いないです。そうね。内山くんは思ったの。いくら彼女を愛してたって、事実は曲げられないってね。でも内山くんは彼女のことを見捨てるわけにはいかなかった。だから思ったの。愛する彼女のために何でもしようって。そこで内山くんは彼女に手紙を書いた。毎日毎日手紙を書いたの。あなたには悪霊が取り付いています。でも僕が守ります。そんな手紙来たらめちゃめちゃ引くけどね。僕はあなたを愛するものですってね。内山くんは自分の名前を書かないで手紙を出した。でもわかるでしょ。この内容を読んだら誰が書いたのかわかるじゃない。彼女は怖がってみんなに相談したの。そしたらどうなったと思う？いじめっ子たちが内山くんを囲んで、嫌がらせはやめろって責め立てたの。ああ、場所はどこだったかしら。ああ、そう。旧校舎の階段だよ。あそこは人が来ないから。それは本当ですか。僕は身を乗り出した。これは今日の話に違いない。昼休みのことだ。しばらく内山くんを無視していたいじめっ子たちが彼のことを呼び出していた。その後内山くんは次の授業に出ていたが、いじめっ子たちは帰ってきていない。え？みんな彼らは授業をサボっているのだと思っていた。しかし、なんだろうこの胸騒ぎは。知りたい？岩下さんが言った。内山くんをいじめた人たちがどうなったか知りたい。誰かの泣き声がしたように思ったのは気のせいだろうか。うわ、悪霊はいたのよ。岩下さんが言った。悪霊は本当にいたの。いじめっ子たちが久しぶりに内山くんを責めるのを見て興奮したのかもしれない。現れたのよ、その場に。旧校舎の階段にね。いじめっ子たちはそれはもう驚いたわ。金切り声を上げてね。内山くんは悪霊の存在を知っていたから、いじめっ子たちほどは慌てなかったけどね。でもその時悲劇は起きたの。驚いたいじめっ子の一人が階段から、うわぁ。打ち所が悪かったみたい。内山くんが駆けつけると、その子はもう息をしていなかった。え？内山くんはどうしようって思ったわ。でも誰にも言えなかった。だってそうでしょ。誰も内山くんの話を信じてくれないんだもの。悪霊の存在を否定するんだもの。だから内山くんは黙って一人で授業に戻ったの。いじめっ子の一人は今でも階段で倒れているはずよ。え？誰にも発見されなければね。残りのいじめっ子たちはどうしたかですって？さあ、悪霊にでも連れて行かれたんじゃない？悪霊って内山くんみたいな、ちょっと気の弱い人も好きだけど、いじめっ子のような気持ちの曲がった人も大好きなんだから。え、どうしてこんな私、あ、どうして私がこんな話をしているかですって？ふふ、それはね。岩下さんの体が青く光り始めた。え？なんだ？何が起こった？泣き声がする。誰かの泣き声が。岩下さんが立ち上がった。青い光が岩下さんの体から離れ、上へ登っていく。泣き声はさらに大きくなる。まるで助けを求めているかのように。めっちゃ赤ちゃんですけど。泣き声が止み、青い光が窓から出ていくと、岩下さんは床に倒れ込んだ。驚いてみんなで駆け寄ると、彼女は妙なことを言った。ごめんなさい、めまいがして。はじめの話は私からよね。そうね、何を話そうかしら。みんな顔を見合わせた。今まで散々話していたのに、彼女は何を言ってるのだろう。それにあの青い光は、あの泣き声は。え、悪霊か？誰かが言った。まさか今の話の悪霊が彼女に乗り移って。そうか、それなら辻褄は合う。あの青い光は悪霊の姿なのか？
ではあの泣き声は。今の話だと残りのいじめっ子たちは悪霊に連れて行かれたって。あの泣き声はいじめっ子たちの。凍った空気が流れる中、誰かが言った。やっぱりこの学校には何かいるんだよ。でも今の話どこまで本当なんだか。俺はさっきネタを探し歩いて旧校舎にも行ったが、倒れていたやつはいなかったぜ。悪霊が死体ごとやつを連れて行ったのか、今の話自体悪霊の作り話なのか。まあとにかく次の話に行こうぜ。次は誰が話すんだ。怖っ。まさかの悪霊登場パターンでしたね。はい、前回と全く違う話になりました。はい、というわけで無事ね、クリアしましたので、また次回楽しみにしていただけたらと思います。よかったらあの学校アイス版も全く違う話になってるので見ていただけたらと思います。というわけでプライムが喋ってました。また次回お会いしましょう。バイバイ。